知らないもんで申し訳ありませんでした。あ、そうなんですか、やっぱり。日本の心を学ぶことができる伝統芸能能の学校、初めて知ることも多かったですね。ありがとうございます。はい、行きます。はい。どうもありがとうございます。本当にいろいろありがとうございました。勉強になりました。東中野の